ちらは NEXCO 東日本です。午後11時25分現在の道路交通情報をお知らせします。外観を三崎方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため大泉ジャンクションから和光起点予定までの区間で第一走行車線と第二走行車線を規制されています。その他この付近の高速道路では交通に支障となる事故や渋滞の情報は入っていません。NEXCO東日本からのお願いです。事故や故障などでやむを得ず停車する場合は安全な場所に速やかに避難し、最寄りの非常電話または緊急ダイヤルシャープ9910に通報してください。ハイウェイラジオ関越道飯沢よりお伝えしました。あなたに伝わり NEXCO東日本。